昔、山奥のある村に古い貧乏なお寺がありました。人もめったにやってこない寂しい寺でした。ラーマイラブラーマイラブラーマイラブラーマイラマイラブラー。この寺には和尚さんと小僧さんがおって二人で寺を守っておりました。お嬢様、今日も村の人たちは誰も来ませんでしたね。ああ、来んかったの。寂しいですね。そこで和尚さんはお茶でも入れれば村の人たちもたまには立ち寄ってくれるだろうと、早速茶釜を買いに町まで出かけました。茶釜を探しとるんじゃが。それならいろいろと取り揃えてございます。さささささ、どうぞどうぞ中へ。これが10両、これが8両、これがちょっとお安くて5両でございます。いや、ずいぶん高いものじゃの。もっと安いものはないのかね。はい、まあ茶釜といえばだいたい5両や10両はいたしますね。それじゃあ高すぎてわしの予算ではちょっと手が出せんの。困ったな。あれは？ああ、あれですか。あの茶釜は用した方がいいですよ。あれは化け茶釜です。化け茶釜？何でも夜になると踊り出すという茶釜で、どの家でも気味悪がられまして、それでうちで引き取ったというわけです。それで縄であんなにぐるぐる縛ってあるのか。あれなら3文でいいですよ。え、3文？いくら化け茶釜と言われても3文という安さに、和尚さんは早速古道具屋から茶釜を買い上げると寺へと帰って行きました。そして寺に帰ると早速茶釜を小僧さんに洗わせました。冷たい。今何か声がしたようじゃが、気のせいかな。まさかこの茶釜が。さて、和尚さんは早速村の人を呼んで茶を入れることにしました。火加減もちょうどよくなってきた。それじゃあ茶釜を火にのせてくれ。この茶釜は長いこと使われてなかったんじゃ。それが急に火の上にかけられたんでびっくりしたんじゃな。おお、もう湯が沸いたか。早いの。お茶飲んだの初めてじゃ。湯加減も熱すぎずぬるすぎずで、こりゃいい茶釜じゃ。村の衆にもこれからは気楽に茶を飲みに来るように言うてくだされ。いい茶釜があるでの。そして皆で何杯も何杯もお茶を飲んだのですが、
不思議なことにいくら飲んでも茶釜のお湯がなくなることはありませんでした。そしてその夜、小僧さんは何やら気味の悪い物音で目を覚ましました。夜中に何やら変な物音がするので来てみたんじゃわ。お、もしかしてあれは和尚さんが買ってきた茶釜の仕業では。小僧さんの言う通り、どうやらその音は茶釜の置いてある部屋から聞こえてきました。やっぱり茶釜じゃったか。ん？なんと茶釜はぴょんぴょん跳ねながら、足を出し手を出し尻尾を出してぬぬきの姿になったのでした。ああ、久しぶりにのびのびと動けて気持ちがすー落としたわい。ああ、そうじゃったのか。茶釜の正体はタヌキじゃったのか。いいんじゃいいんじゃ、心配することはない。それにしてもタヌキの茶釜とはの。脅かしたりしてすみませんでした。久しぶりに縄をほどいてもらったので嬉しくてついはしゃいでしまったんです。なんで縄で縛られてたの？はい、もうだいぶ前になりますが、今夜のように月の綺麗な夜でした。仲良しの狐と町の神社の境内で化け比べしておったんです。そうして私が茶釜に化けた時、いきなり野良犬が現れてびっくりして慌てて古道具屋に逃げ込んだんです。ところがあんまり驚いたんで元のタヌキに戻る術を忘れて、それからというもの古道具屋を転々と。なんとかわいそうな。じゃが安心しなさい、化け茶釜は承知で買ったのじゃ。この寺にずっといるがい。この寺にずっといていいんですか？じゃあ私はお礼にいろいろな芸で人を楽しませることにいたしましょう。それはありがたい。これは楽しいもんじゃ。茶釜だぬきの芸はたちまちのうちに大評判になりました。人々は茶釜だぬきの芸を見ていると身も心も浮かれ、嫌なこともすっかり忘れて大笑い。いつの間にか福々しい気持ちになってくるのでした。笑う門には福来たる。人々はこの茶釜だぬきが福々しい笑いをみんなに分け与えてくれるというので、文福茶釜と呼ぶようになりました。
走してめったに人の来なかった山奥のこの寺にも大勢の人が集まり、明るい笑いが流れるようになりました。そうしてその後も文福茶釜と和尚さん小僧さんは一緒に楽しく暮らしたそうです。